人生っていうのは非常にこう錯覚の多いもので、私がまあ自分の人生を考えてもですね、それから他の人のこう人生をちょっと垣間見てもですね、本当にこう普通にごくごく普通に考えれば、別に非常に幸福な方でもですね、ちょっと錯覚されていてですね、そのために何か一人で苦しんでおられるっていう方がまあ多いわけです。本当に残念な気がいたします。ちょっと私の感想をですね、少しここで整理をしてみたいなと思いまして、このシリーズを始めたいと思っています。まず人生の錯覚の位置として、これは本当に軽いものなんですが、休みの方がいいっていうのがありましてですね、学校がこう休みになりますと、むやみに嬉しいわけですね。今日は学校休みだっていうんでですね、家の中で、子供の頃はしゃいだりしまして、それで学校が休みだから別に何をやるということもないんですけどね、だけどやっぱり、人間というのは何か自由になりたいということで、学校が休みだとむやみと嬉しいと、こういうことが起こるわけですね。無理からのところであります。これは大人になっても、そのまま引きずりまして、仕事で会社であるよりもですね、不意にこう休みになったりしまして、家に帰った方が得になると、いうふうな気持ちになるのも事実ですね。例えば、サラリーマンで若い頃なんかはですね、ちょうどこの仕事が外で、午後の3時頃終わると、そうしますと、会社に帰って、1時間ぐらい仕事ができるんだけども、それも気が向かないから少しずるして家に、帰ってしまおうと思って家に帰ったりすることもあるわけですね。ちょっと後味が悪いっていうか、なんかバレないかなとかいうことも心配しながら、家で1時間ぐらいを過ごすと、5時になれば、一応、家にいてもいいわけですから、そんなような気持ちの時もあるんですね。これはもちろん子供の時もそうですし、大人になってもそうだし、それからさらには学生の時なんかもそうなんですね。学生で勉強しなくても、試験がもし白紙でもですね、試験に合格して単位をもらえるのは良いと、いうふうに、みんな思うわけですね。本当にそうなのかなと。例えば、学校に行くっていうのは別段卒業するために学校に行くわけじゃなくて、字が書けるようになるとか、計算ができるようになるとかですね、そういう自分に力をつけとかないと、社会に出てから困るから、勉強するわけですね。ですから、試験というのは、その心、人間の心がそう動くのは十分に分かってるんですが、その人間の心がそう動くことの自体がですね、やっぱり錯覚なんじゃないかなと思うんですね。自分が力をつけるために学校に行くと、例えばそういうような心構えだとしますね。本当に心の底からそう思ってるとします。そうしますと、試験というのは自分が勉強ができたかどうかの自分自身のテストなんですよね。そうか、やっぱりもうちょっと勉強しなきゃいけなかったなと思う、それがテストですから、もしテストに落ちた時はですね。だからテストってのは受かるために受けるんじゃなくて、自分の力がどのくらいあるか、合格したら自分は満足ができる、不合格ならもう一回やらなければいけない、自分がやらなきゃいけない、人にやらされるわけじゃなくてですね、そういうことですよね。それから年を取ってですね、今度は定年になりますと、やっぱり仕事がないと寂しいというわけですよね。で、できるだけ長く仕事をしてた方がいい。これはお金ばかりじゃなくて、やっぱり人間というのはある程度人の中で仕事をしたり何かしたりしてる方が一般的には幸福なわけです。ということはですね、自分の人生というのはどんなもんなんだろうなと、何が幸福なんだろうなと、こう全体として思うことがなくて、ちょうど何か本当に小学生のようにですね、今日が楽だったらいいと、いうようなことだけを考えて生活しているところもあるんですね。小学校の前はちょっと遊んだりなんかして、小学校になると勉強をして漢字を覚えたりなんかする、友達とも遊ぶ、先生にも時に怒られると、それで小学校の思い出ってやっぱりいいもんなんですよね。中学校になると思春期になりますから、いろいろ難しい心の乱れなんかありますが、それは人間として乗り越えなきゃいけないわけです。
異性が気になったりもしますし、気分が乱れて、勉強したくなくなったりもするというそういう時期ですが、まあ、これもやはり中学校高等学校の思い出ってのは悪くはないもんなんですね。まあ、青春は辛いもの苦いもんではありますが、やはりそういうもんですよね。まあ、大学もそうであります。それから勤めに入りますと、それはおそらくはですね、お金のためだけに働いてるわけじゃないわけですね。やっぱり職場の仲間がいい職場というものを体験し、まあ、その中で怒られたりしながら苦労し、そして、給料をもらって、友人と飲みに行ったり、まあそれ自体がですね、それからまあ若干の人間関係の難しさもある。そしてずっと人生を送って結婚し子供を産み、一生懸命家庭も築き、そしてやがて老後になり、できるだけ仕事をしながら健康な日々を送るっていうの、そういうのが私はやっぱり、まあ、理想とする人生じゃないかと思うんですね、現在の日本では。もしも学校にも行かない、家に一日ブラブラしてたらですね、友達もできませんしね、それから会社に行かなければそういう経験もできないで、一日中じゃあどこにいるのと、家の中に一日中いるのも鬱陶しいし、まあ、病気になるしですね。ですから本来自分がやるべきことをやっていくんだ、やるべきことというのは自分自身がそれが自分の人生だと思うことをやっていくということですよね。ですからそれはどういうことかっていうと、まあ学校の時には勉強をし、一人前になったら一生懸命仕事をし、結婚したら幸福な家庭を持ち、そして、割合活発な老後を過ごすということなんですよね。まあ、それはもうみんなに聞いたら絶対そう言うんですよね。なのに学校が休みだと嬉しい、何か勉強しなくても合格した方が嬉しいと、だったら最初から学校行かなきゃいいじゃないのっていう感じなんですね。これはちょっとこの人生の錯覚の最初で少し難しいかもしれませんが、まあみんな難しいんですよね、錯覚っていうのは。というのは確かに今日楽だったらそれはその方がいいに決まってるんですね。ただそれはもう我々違うんです。例えば、運動が嫌でも少し歩くと、階段もちょっと辛くても登るということによって健康が保たれるということはもうよく知ってるわけですから、だから同じように、少し辛くても仕事をしたり勉強したりするということが自分自身の人生にとって大切であるということは分かっている。その人間の心の中にそういう総合的にものを見る力とですね、が今日楽だったらいいというサボりたいという気持ちと2つが存在するわけですね。でこれが普通の人はそれでそれを裁くんですけど、たまに不満持ちの人がいてですね、なんだこうじゃないかとか、努力しなきゃ学校通らないとかですね、そんなこと言っても人間自身は歩かなければ足が弱くなるし、考えなければ認知症になるし、字が読めなければ新聞読めないしと、それからちょっと音楽なんか知れば感激もできるしということの存在であると、まあ、いうことが素直に、まあ、自分で納得できて、自分の人生が自分のものになればですね、実は、勉強は苦にならなかならないんですよね。仕事も苦にならないんですね。何か自分のものではないんです。自分の人生が自分のものではない、まあ、こんな感じなんですね。まあ、この話は、大学の学生の、まあ、学生のですね、私先生で教えるときに本当にこういろいろそういう体験もしましたので、また別の機会にそういうお話もできるのではないかと、まあ、いうふうに思っています。